はい、枕さんでございますけども、さっき、僕はあれなんですよ。まあ、YouTube で動画見るの趣味というか、なんか結構ね、ネットサーフみたいな話して見てるんですけど、今ちょっと見てたらさ、なんか、番組名出したらあかんか。ドキュメンタリーを見てたりするんですよ。そしたら、なんかちょくちょく、ね、コメントとかたまに見るんですけど、それに書いてあったのが、ドヤ顔がうざいって書いてあったんですけど、いやー、みたいな。ドヤ顔ってさ、ドヤ顔の、ドヤってやって笑ってんのってさ、子供だけやろ。言うて、あれやろ、ドヤってなるやん。てかさ、仕事して、自分の仕事に自信がある人って、自信に満ち溢れた顔してるやん。逆に、そんな、よければ見てくださいませんけど、自信はないんですよ。けどまあ、買ってくれたら嬉しいなとか言ってるからさ、誰が買うねん。ななんか、コメントがアホやなみたいな。なんか、もうそういうさ、ドキュメンタリーに出てるようなさ、すごい人やね。まあ、料理のさ、料理人のドキュメンタリーみたいやけど、なんかちょくちょくドヤ顔がうざいとか、お前だけやろみたいな。お前ただの子供やんって。コメントで子供って分かるときあるよね。なんか、ドヤ顔してる人の方が俺は安心するよ。あ、この人は仕事にちゃんと信念とか自信とか持ってんねんなっていう。だから、自信満々の顔するんやん。その自信がないのに、料理とか振る舞われても食うの嫌やろっていう。常に自信があるからこそ仕事上手くなって、ドキュメンタリーで取り入れられるぐらい、上手くなるっていうか、有名とか成功するわけやんか。なんかようわからんよな。最近さ、ドヤ顔をなんか、笑いの、そういうのにしようみたいな。だから普通に仕事して、ちょっと自信があったら、うわ、何自信があんのみたいな。なんか自信を失わせようみたいな。アホちゃうかみたいな。あれや、自信がさ、ある人間の方がかっこいいやん。プロ野球選手がおどおどしてバッターボックスだったら、ピッチャーからすれば楽勝に打ち取れるやん。せやなくて、打ってやるぜお前、下手すりゃホームランやで、みたいな。そういう気構えでバッターボックスに立ってるからこそいい勝負が生まれるんやんけ。なんか自信を失わせようとしてるよな。国全体っていうか、テレビで。なんかドヤ顔って言葉を使ってさ、人間のその自信みたいなのを失わせようとしてるよな。自信があるのが悪いことみたいな。自信があることはええことやろな。なんかそんなことをさ、コメントで見て、なんか見て、なんなんやろうみたいな。いいやん、自信満々の人の方が、みたいな。そんな感じを思ってしまったわ。ということで、枕さんでした。だから、本当に、ドヤ顔とかバカにされても、ええから、何かの自信を持とうぜっていう、その方がかっこええやんっていう感じでした。ありがとうございました。